懸垂って背筋の全てに鍛えますかね。そうだね、チンリングは俺は前にも言ったと思うけども、万能の種目で、背中のいい選手は俺はまあ背中トニックにやっぱり変えたいので、いろんな選手に話聞いたんだけども、例えばアイリスとかね、あとはロビー・ロビンソンとかトニー・ピアーソンとか、まあちょっと古い選手だからアンドロイドの時代の選手だけど、この3人は特に背中がすごいで、俺は身近にいたので結構彼らのトレーニングを見たり話を聞いたりすると、3つ言うね、必ず同じ種目を言う。チーニングで、もう一つはティーバーローで、あとはケーブルロー。なぜこの3つが大事、まあチーニングとラットプルダウンっていうのは、まあ、動きとしては似てる、同じなんだけれども、やっぱりチーニングやってみたら思うけれども、やっぱり負荷がやっぱり違う。自分の体重を真上に上げるということでね、でまあ体重を使って回数、必要な自分の効くという感覚のある回数までできないという、俺もできないんだけれども、そういった場合アシストでも別にいいと思う。チンニングだ、チンニングはぜひやってほしい種目なんだけれども、チンニング、ティーバーロー、ティーバーローだのフリーウェイト、ティーバーローねとケーブルローの3つの調和、ストレッチが効かせる、やっぱ可動域が長いということで、特にやっぱ背中がいい人はね、ストレッチを重視してるね。可動範囲の大きい種目を必ずやれと言っている。ぜひともチャンネル登録よろしくお願いします。それでは今日も良い一日を。